皆さんこんにちは。教室集客コンサルタント高橋貴子です。本日の教室改善心のヒント集はピンチをチャンスに変えるというお話を伝えたいと思います。ある意味陳腐なよく言われ尽くされている言葉なんですけどね、ピンチをチャンスに変えるっていうのは。でもこの思考っていうのは本当に辛いこととか追い詰められるようなことがあった時に初めて発揮されるので、普段からそのマインド持ってないと発揮されません。ということはですね、どういうことなのかっていうのを、最近私が遭遇した事例をねお伝えしたいと思います。出張が多いです、私。それで動画とかをね撮る、期間的にそう少し動画をねアップしていこうっていうチャレンジをしているので、ホテルとかそういうところでも今もそうなんですけど、空き時間を使って動画を撮ろうっていうのを自分に1日何本っていうのを貸してやってるんですよ。でそれをやるために一回ちょっと目が物もらいになっちゃって、できないなっていうふうに、顔がねやっぱりちょっと見苦しい顔だとどうかなっていうふうに思って出せないなと思った時に、私の場合にコンテンツを皆さんにお伝えするっていうのが一番役に立つ話なので、どうしたもんかなっていうのをね考えてたんですよ。それで例えばこの時に選択肢2つあるんですよ。諦めるやらない、こういう状態だしやらない、諦める。でも脳ってすごい不思議なんですけど、指令を与えると必死に答えを探そうとするっていうのがどうやらね人間の脳の機能らしいんですよ。だからそもそも答えを探そうと思わなければ脳の能力って開花されないらしいですよね。なんで脳を鍛えるっていう、あらゆることにマインド的にもそうだし、処理速度的にもそうなんですけど、あらゆることに対応していくっていうその柔軟な対応力を身につけるためにはどうしようっていう時ほど必死に頭を働かさせるそれでもやってもダメだった時はしょうがないんですよ。働かさせるっていう訓練をねするといい。で今回はね私はね、そのミッションというか自分で決めた約束を守るために、さてどうしたもんかなっていうのをねいろいろ考えてたんですよ。で何を思いついたかっていうとですね、もちろん顔はね出てる方がいいと思ってるし、その方が伝えられるっていうのは理解できてるんですけど、コンテンツを伝えるのであれば、逆に画面を使ったコンテンツを伝えるのはできるんじゃないのかなって思ったんです。例えば録画ですね、パソコンの画面を出しながら、このウェブサイト、特に自分のウェブサイトならね、いろんなことを言ったって人に迷惑かかりませんから、どういう思いでこのウェブサイトを設計しているのかとか、画面を使う講義というか、コメントはできるなと思ったんで、画面録画をしながら喋るっていうのをね、だから声が中心です、顔はそんなに映らないっていうのをねやってみて、ちょっと改善点はねあるんですけれども、こういう伝え方もあるんだなっていうこと、特にコンピューター操作系ね、教室の先生苦手だから、それも含めて見せていって、この例えばなぜこういう項目の順番になっているのかとか、ヘッダーはどういう画像で持ってきてそれを伝えるべきで、その意図は何なのかとか、デザインのカラーはなぜそういうカラーを使ってその意図は何なのかとか、トップページだけでも相当語れる内容があって、試しに撮ってみたらトップページのね上の方のちょびっと喋るだけで5分とかかかりましたね。あれトップページ全部解説したら30分ぐらいかかんじゃないのかな。一気にはやりませんけどね。だから何が言いたいかというとですね、人間ってそういう必死になって何かしてあげよう、この人のためにどうにかしようと思うといろんな案考えるんですよね。で私ある時気がついたんですけど、制約率っていうことをよくお話しするんですけれども、お客様の要望にどこまで工夫をして答えられるかっていうのを、私いつでも答えを探してた営業だった気がするんですよね。だから他の人ならもしかしたら諦めるかもしれないことを
とにかく叶えるためにこれはないかこれはないかって必死に手段を探す営業だったんです。だから、制約率がすごく高かったのはもしかしたら他の人が諦めてる案件でも決まってたからなのかもしれないって思ったことがありました。だから逆に言うとその諦めないっていうことで活路を見出せば制約率って上がっていくんじゃないのかなっていうのもね合わせて思ったりするんです。その原点にあるのは、まあ、ピンチとかやっとしようって思うこととかお客様がこれを言ってるこれどうにか叶えてあげられないかっていうのを対応するっていう知恵を必死に絞ることによってチャンスに変わるっていうのは本当に些細な小さなことでも大きなことでもどっちでも一緒で、まあチャンスの女神はピンチの神様の顔してやってくるとかいうね話もあるから、まあいっぱいありましたよ私もピンチかなって思うの。でもそれを毎回こなしていくと、まあ、全ていい方向に変換していくので損したと思ったことはないです。それは過去の自分の境遇でさえもです。決していい境遇、一般的には決していい境遇ではなかったと思いますけれども、でももっとすごい環境の中からね這い上がって頑張ってる人とか山ほどいるし、そういう意味では私は幸せだったなっていうふうに思っていますしね、自分で頑張る能力が身についたから独立自営でやってもやれるタフなバイタリティな心っていうのがね、バイタリティあふれる心っていうのを身につけることもできたと思ってます。なので、ピンチをチャンスに変える、辛くなった時ほど思い出してほしい言葉です。それでは。